皆さんこんにちは、宮城です。今日はですね、鑑定に出していた刀が帰ってきました。倉敷刀剣美術館さんに、鑑定に出していたものですね。こちらを開封して、鑑定結果を皆さんと一緒に、見ていきたいと思います。という非常に YouTube らしい企画でございますね。さあ、ちょっと開封していきましょう。こちらの刀はですね、売り物じゃなくて、ちょっと私の刀なんですよね。自分の刀がですね、しばらく一本もない状態っていうのが続いて、で、寂しくてですね、ちょっと去年の暮れに買ったんですね。安くて、もちろん未鑑定なのでですね、かなり安かったんですけども、で、その刀はというとですね、信国ですね。銘が切ってあります。で、脇差しですね。で、これが、ちょっと銘が微妙なんですよ。個人的にはどうなのかなと思っていて、で、ただですね、刀身の出来は結構良くて、で、それで時代も間違いなくある。室町中期はまずあるだろうなと私個人的には思ってるんですよね。という感じで倉敷さんに鑑定出すのは、経験なかったもんですからちょっと勉強でですねちょっと研究という形で、今回鑑定していただきました。もちろんプロモーションとかじゃなくて自腹でやっております。皆さんはこの刀本物だと思いますか？でこういった感じで入ってるんですね。なるほど。刀と一緒にこう鑑定書の中に入ってるんですね。見ていきましょう。さあ、じゃあ早速ちょっと鑑定書の方から見ていきましょうか。いやー、どうなのかな。はい。信国、高台山城信国、京の武国ですね、書いてあります。で、名の評価が10点満点中10点ですね。おお。偽名だと0点になるはずなので、これは名は良いということですね。予想とは少し違ったので、嬉しい驚きですね。でも、読んでいくとですね、なるほどって感じですね。今日の名将、左衛門尉信国に属した刀匠による一振りと書いてあるんですね。左衛門尉ではないと。なるほど。面白いですね。刀はちょっとこういう感じなんですね。ちょっと刀の方実物見ていきましょう。そういう書き方ですか。でも納得ですね。さあではですね、ちょっと段ボールとか片付けましたんで、刀を見ていきましょう。自分の刀なんで白手袋なしでやっちゃいますけども。なかなか我ながらいいんじゃないでしょうか。こういった勝負作りの、刀はですね、横手筋がないタイプです。なぎなたっぽいって言っちゃうと、語弊がですね、あると思うんですけども、簡単に言うとそんな感じですね。この姿と刃文だけ見ても古めかしい雰囲気を感じていただけると思います。鑑定書と見比べていきましょうか。倉敷さんの場合はですね、一番詳しい鑑定書っていうふうに、書いてあるのかな。その通りですね、非常に詳しく書いてくれています。例えば、刀を、始めたばかりの初心者の方で、この、安い鑑定がついてない刀を買ったんだけども、この刀、どういうものなのか知りたいなっていう時にはですね、めちゃくちゃいいんじゃないかなと思いますね。初見の欄をちょっと読ませていただきましょう。本作は2次で、信国の命を有する勝負作りの脇差しで、制作年代は、大敗及び、地金鍛錬法の観点から室町時代中期文安頃の作と捉えられるということなんですね。確かにやっぱり、室町中期はありますよね。
文安頃というと、柿津の後ですかね。柿津の乱で有名な柿津の後だと思うんですけども、1400年代ですね。これが白材がですね、あんまり良くなくて、木はばきもですね、分離できるタイプだったらいいんですけども、一体型なんでいちいちこうやってちょっと刀身を触らないとですね、抜けないという、良くないんですよね。しかもちょっと割れてますしね。あんまり良くない白材ですね。だいぶ研ぎべってるんですね。研がれて、薄くなっちゃってるんですよね。本当に老兵というかですね、刀の寿命で言ってもそのおじいちゃんというような感じですね。で、中ごの厚さがだいたいこれ5ミリぐらいあるんですけれども、刀身はそれより1ミリ以上もう細くなってしまっていますね。重ねが薄くなってしまっています。この刀の中でですね、目以外で気になる点といえば、この彫り物なんですよね。信国というと、濃密な彫り物が特徴というかですね、得意としたものなんですけれども、これも、なかなか凝った梵字が切ってあります。ただ、これは、ちょっと不自然な点もあるんですよね。何がおかしいか、画像の方でも見ていただきたいんですけれども、刀を打った時に、彫った彫り物であれば、やはりこうやって研がれていくとですね、どんどん薄くなって見えなくなっていくんですよね。消えていってしまいます。それが普通なんですけれども、この刀はこれだけ研ぎべってるにもかかわらず、これだけ彫り物がはっきりしているんですね。これをどう捉えるかというところなんですよね。うがった見方をすればですよ、なんか信国っぽい京物っぽい刀をですね、よりそれらしく見せるためにこのような梵字を折って、より信国っぽく見せてやろうという意図でやったかもしれませんし、あるいは肯定的に捉えればですね、これだけ研ぎべっていますから、だんだん傷も出てきます。この間、動画でやったようなですね、埋め金が必要な、ぐらいの大きな傷が出てくる可能性もありますね。そのようなものが出てきたとしてですね、それを埋めて修復するのではなく、彫り物をして隠す、そこの部分をより彫ってしまうというような考え方ですよね。でそうして、うまく隠してあげたと、いう考えもあります。どういう意図で彫ったか、あるいはその両方の意図があって彫ったのかわからないですけどもね、そういったふうにですね、自分でこれあれこれ研究してみたりですね、こうやって簡単に出していろいろ調べてみたりっていうのも、刀を楽しむですね、一つの醍醐味かなというふうに思いますので、皆さんもですね、やってみていただいて楽しんでいただければというふうに思います。さあ、どうしようか。今回は鑑定開封ということでやっていきました。いい評価をつけてもらってですね、私としてもすごく嬉しく思います。これがやっぱ自分の刀だと嬉しいんですよね。これがもしですね、人が持ってれば客観的に見てしまったりとかするんですけども、自分の刀ってなるとですね、途端にやっぱり可愛くなっちゃって、評価が上がってしまう。恋は盲目じゃないですけどね、そういった感じでよく見てしまうっていうんですかね。それもまた刀を所有する楽しさの一つだと思うんですけども、やっぱ自分の刀っていいなっていうのをちょっと改めて今回思いました。それではどうもご視聴ありがとうございました。